今回ご紹介するのはフェラーリローマです。鮮やかなニューアラン仕様の外装色が抜群の存在感で、どの角度から見てもこの車の美しさが際立ちます。内装にもオレンジとシックなネロが選ばれており、明るいイメージもありつつ落ち着いた雰囲気が漂います。内装オプションとして LED 付きカーボンファイバードライバーゾーンが装備されており、革新的なデザインが目を引きます。高品質な素材と先進的なテクノロジーが融合し、ドライビングの興奮を倍増させてくれます。さらに内外装にテイラーメイドによるユニークな要素が施されており、他とは全く異なる個性を演出しています。このローマはただの車ではなく、まさにアートのような存在です。どんなシーンでもその存在感は群を抜いており、ドライバーとしても誇らしい気持ちにさせてくれることでしょう。